はい、どうもお世話になっております、デッシーでございます。ソウル戦記続きをやってまいります。ナンバリング65ですね。まあストーリー以外のところもね何回かやってるんですけれども、もう65ですね。まだでも18章なんですよね。斎藤家へ乗り込むといきなり斎藤義達が姿を現したが、敵と戦ううちに見失ってしまった。これが前回ですね。斎藤家へ乗り込んで、斎藤家のこの塔ですね、まあ屋敷ですけれどもね、見る感じ塔に登って最上階まで上がってこれたら戦ってやるみたいな感じで一瞬姿を現したんですね。ただ敵と戦っていくうちに見失ってしまったと。でお前テッシー冷静になると言われましたっていうのが前回までの動画ですね。俺たちは斎藤義達を探して塔の中をさまよっていた。なんか敵が急に弱くなったと思わない？ちょっと脅したらすぐ逃げていったし、この辺なんて誰もいないよね。やばいぞ。確かにさっきから全然敵の姿を見ないな。最初だけ威勢が良かったけど、もしかしてあれが全部だったのかな。ないない、それはない。ほらあいつら芝家を襲撃した時かなりの戦力を投入したんでしょ。もうほとんど残ってないんじゃない。やばいやばい、前に騙される確かにあの時かなりの数を撃退したが、こうも静かなのは不気味だな。うん、クロバいいぜ。何かの罠かもしれないから気をつけた方がいいだろう。もう悪魔と天使のね頭の中でねささやきですよね。クロバがそういった直後、四方から敵が出現した。ほら言わんこっちゃない。まあ、敵自体は通常の戦闘なんで大丈夫だと思いますけどね。世界の平和は私が守る。そうっすね。なんていうか悪魔のささやきじゃないですけど、なんかもっともらしいことってありますよね世の中。っていうか自分も結構言っちゃうんですよね、自分の都合のいいように解釈するみたいなね。なんかこの前ね、あの会社で電話、なんか社長から、まあ、新規の取引、まあ、かいつまんで話しますけど、まあ、新規の取引先となんかメールで連絡したから電話1本入れといてみたいなねこと言われたんですよね。でまあ急に、まあ、緊急じゃないですけど急に来たわけだから、まあ電話するぐらいだったらまあ大丈夫かって思って、まあ、ちょっと自分も忙しかったんで他の人に頼んだんですね。で他の人電話かけたらなんかツーツーみたいな、なんか話しちゃうっすねみたいなこと言ってて、あじゃあちょっとまた時間かけたらかけてみてみたいなこと言ってたんですよ。でまあ仕事しながら言って、そしてまた電話かけてくれたみたいで、なんかツーツーって言ってるんですよみたいな、あれって思って、いやちょっと俺かけるわって言って、俺か違う電話からまだかけたんですよ。でもツーツーってなってた、あれって思って、あれちょっとねえねえ、ちょっと電話また別の隣の人、ちょっと電話ちょっと貸してっつってやってもツーツーってなってるんですよ。あれって思ってちょっとふと思い返したら、あれって思って昼間から電話昼間鳴ってなかったんですよね。あれって思ってちょっとやばい、これもしかして電話自体こっちが使えてねえんじゃねえかみたいな話になったんすよって言ったんすよ。あそれやばいっすね、ちょっとエンジニアっていうかまあそういう関係の方を連れてこないとやばいっすねっていうことになったんすよね。で罠にはまって先例たちに囲まれてしまった。倒しても倒してもキリがない、この前全部しよう、毎回同じこと言ってる前、なんとか体制を整えないとな、こういう時は一点突破でさ、手薄な箇所を狙いましょう。いいね、精神好き、神聖好き。見えました、こちらです。ついてきてください。わかった。神聖好きが突破口を開いてくれたおかげで、なんとかピンチを脱することができた。いいね。しかし、塔の内部は複雑で、なかなか前へと進めない。
また同じ場所に出てしまいましたわね。どうやら同じところをぐるぐると回っているようですわ。何か見落としているのかもしれないな。あ、そうだ、ほら、この前助けた野良せんべいが言ってたじゃない。ここには隠し扉があるって。舞がメモを取り出し読み上げると、すぐさま隠し扉の場所を見つけた。そうして進んでいくと、またしても敵の洗礼が現れた。はい。で、それで電話つながんなくて、やっばってことになって、昼間からすから、半日ぐらいですよね。もしかしてなんか仕事全然できてない仕事がある。もう夕方だったんですけど、うーわって思って、そうなんですよね、電話。かけてきて、あ、電話かけてきて、エンジニア駆けつけてくれて、エンジニアじゃないですけど、で、まあ見てみたら、電話番号が間違ってただけっていうね、すげえ落ちっていうかね、これ番号間違ってますよ、これって言って、はぁって思って、で、電話かかってきてなかったのはたまたま。そりゃそうっすよね、こっちからかけるのは別の会社つながってたわけですから。でその時に言っちゃったのが、なんか昼間向こうからかかってきた電話がないってちょっと言っちゃって、うわーって思って恥ずかしいみたいな、もっともらしいことを言ったっていうね、事件だったんですけどね。まあ何事もなかったからよかったですけどね。その時の状況で結局自分の都合のいいように考えちゃいがちなんですよね、人って。まあそうなんないようにしてるんですけれども、まあもうそろそろ就業時間終わる時間で、急になんか社長からメールで連絡が来たから、まあまあそんな適当でいいかみたいな、適当じゃないですけど、まあできなくてもみたいなね、ちょっと甘えがあったのかもわかんないですけれどもね。でちょっとそっちの電話つながんねえよ的な方に逃げちゃったっていうのもあるのかもしれないですね、もしかしたら。斉藤家が総攻撃を、斉藤家へ総攻撃をかけ、俺たちは斉藤義哲を探して塔の中をさまよっていた。もういるやん。同じ場所をぐるぐると回っていたが、伊達舞が隠し部屋に気づき、先へ進むことができた。部屋に入ると目の前に大きなスクリーンがあり、そこに斉藤義達の姿が映し出された。ほう、ここまでたどり着いたか。あの仕掛けに気づくとはなかなかだな。どんな扉だったんだ。斉藤、憎き敵が目の前にいるというのにスクリーン越しでは攻撃しても意味がない。どうだ、降伏しないか。貴様が寝返るというのなら助けてやってもいいぞ。ただし洗礼録は渡してもらうがな。どういうことやねん。確実にそっちが追い詰められてるのに。ふざけるな、降伏などするものか。俺は貴様を倒す、必ず両親の仇を討ってやる。ふん、頭の固い小僧だ、ならば死ね。斉藤義達の言葉とともに四方八方から洗礼が飛び出してきた。もう何回目やねん、四方八方から飛び出してきたって。毎回何とか倒して、何とかじゃないですけど、もう倒してますからね。まあこっちもね、鍛えすぎたっていうのもありますけども、もうどんどんこのまま突き進んでいきますんでね。まあ、ちょっとね飽きちゃったっていう方ももういっぱいいると思うんですけども、他のね動画とかもねぜひ見ていただいてね、実況をいろいろやってますんで。である程度ねソウル戦記これ進んできて、まあ、プレイされてる方もいるとは思うんですけども、あれここまで俺行ってねえよとかねっていうところあったら、ストーリーだけでもね順を追って見ていただければと思います。ただ結構もう18章19章、まあ、まだ敵の強さ結構進んでると思うんですよ。
敵の強さがねそこまで強くないんで、まだまあでも25万いってると結構時間使ってないとここまで来れている人あんまいないんじゃないかと思いますね。まあ、来ること自体は時間かければ簡単なんですけど、そこまで、まあ、実際時間をかけてるかと言われるとどうかっていうところですよね。まあ、これがそのパソコンの、まあ、パソコンオンラインゲームのいいところっていうかね、まあ、ログインして報酬をもらってどんどん強くしていくっていうところ、これオンラインの一番いいところですよね。まあどんどん強くできるっていうね。で強くなった自分がどこまでいけるのかっていうね、これはまあ RPG の醍醐味と同じ部分ですよね。そこは強くした自分をどこまでいけるのかっていうのを試したいっていうところですよね。でレトロゲームとか、まあレトロに限らないんですけど、普通の RPG のゲーム全部知らんすけど、ゲームやってクリアするじゃないですか、最後のボス倒して。でボス倒して、あそれはそれで嬉しいけれども、もうちょっとこいつら主人公たちですよね、このパーティーでどこまでもうちょっと通用するのか試したい、そういう気持ちがね多分あったりするんじゃないかと思うんですよ、正直。だからまあラストのボス、ラストボスクリアした後隠しステージとか洞窟とかあったりするじゃないですか。でそこでそこをまたクリアして、まあでもそこクリアしちゃうとまた試したいっていう気持ちが多分あると思うんですよね。なのでオンラインゲームだとどんどんステージ追加できるじゃないですか、あの運営さんが。そこでずっと楽しめる、そこが一番いいところですよね。あの強くもっと強くと。ですのでここでまだ全然ね、この赤の推奨とかありますけど、まだ使えなくて、まだ全然強くなる余地あるんでね、先がまだまだ長いと思います。で18章ですね、残りこの4つのステージになって19章に進んでいくわけですね。はい、では次回もねストーリーとともに一緒にお楽しみいただければと思います。テッシーでした。失礼いたします。